クラウン、クロスオーバー、アドバンスエンピ型モデリスタエアロ、高級感ありますよね。 FF ベース横置きの時代ですよ。もっと見えますか。私がすごい好きなタイプです。何くさいお話で静かだね。本当にすごい静かなるクラウン、うん、他にないならここに来い、車選び .com。おい、今 AD さんが入っちゃった。おい、あれ AD さん、あれ出演者どっち、ね、一度やってみたかったんですよ、カチンコ。オープニングで AD が入るか。もう映っちゃってます、さあの時。おかしいだろ。すいません、失礼しました。ということで、はい、今回は工藤さん、これは何これ。これはですね、クラウンクロスオーバーですね。いや、それはわかるけど。わかる、はい、これ新車でしょ。これはですね、新車じゃないですよ。実はね、もう中古車で出回ってる車両で。そう、このリバーサイドっていう中古車屋さんの在庫車両ですね。今日はお借りして。もう出てんの。もう出てますね、これね。え、だって出たばっかりだよ、これ、はい、そうですね、出たばっかり、まだ半年ぐらいの車なんですけど、もうね、出てます。で、クラウン、まあ、クラウンは以前ね、このチャンネルでも取り上げたし、はい、すごい今人気があるね、注目車種で、もう本当いっぱいいろんな人に見てもらってありがたいんですけど、はい、前回紹介したのは、はい、クラウン RS だったんです。あ、はいはいはい。で、今日の車は、うん、クラウンの、まあ、Tアドバンストっていうグレードなんですけど。いい車が欲しいなら車選び .com、 中古車なら車選び .com、 車選び .com でいい車を探そう。何が違うか、何が違うか、名前が違う、名前が違う。まずは RS は、はい、走りハイパワー版、そう、2.4 リッターターボのハイブリッドシステムを積んだんです、はい、で、これは 2.5 リッター自然吸気のハイブリッドシステムを積んでます。もうハイブリッドが全然違います、うん、で、これ 2.5 リッターで排気量は RS よりも大きいんですけど、うん、自然吸気なんで出力的にはこの方が低いんですよね。 RS はターボ、 RS ターボなんです。そう、あ、じゃあパワーは RS の方があるんだ。そういうことです、ね、排気量は大きいけど、大きいけど燃費型なんですよ。燃費型2トンぐらいあるでしょ。重いです。1770キロですね。ね、うん、あ、燃費いいんだ。燃費を求めたタイプ、まあ、だから2つ選べるんですよ。同じボディで走りが好きな人は、うん、RS、燃費はちょっと犠牲になるけど RS で、ハイパワー版、こっちは燃費をよく乗りたい人のためのクラウンということですね。格好は変わんないよね。基本的に変わんないんですけど、ね、今日のは違います。何が違うの。モデリスタエアロがついてます。モデリスタ知ってる、名前ぐらい聞いたことある。聞いたことありますよ、エアロ。あ、はい、モデリスタ、モデリスタ、はい、あ、本当だ、まあ、トヨタ直系の、ね、カスタマイズですね、はい、ディーラーで買えますね。そうだよね、はい、新車に装着できて新車ローンにも組み込めます、はいはいはい、っていうタイプのモデリスタになっていて、うん、まあ、基本的にはロアですね、はい、フロントの下、それからサイド、うん、はい、それからリアのバンパー下、はい、この辺りがモデリスタになる。サイドステップついてんだね。おー、あー、なるほど、うん、まあ、これはね、好みに応じてつけてもらえばいいかなと思います、はい、でね、土屋さんね、はい、まあ、クラウンデザインすごいじゃないですか。で、セイコ、こうなんかさ、はい、SUV っぽいよね、はい、そうなんですよ。高級感ありますよね、これね。あ、うん、そう、高級感もちろんある、ね、で、クラウンって、新型クラウンって実はボディが4つあるんですよ。ほう、これがクロスオーバーっていうタイプです、はい、このあとセダンが出ます、うん、あとスポーツっていう SUV のちっちゃい目の SUV も出ます。格好が違うの。格好が違う、全部ボディが違うんです。それから4つ目のボディとして、うん、エステートっていう大きめの SUV も出ます。あ、そう、はい、で、新型クラウンって4つのボディで構成するんですけど、今発売されているのはこのクロスオーバーだけです、はい、クロスオーバー、クロスオーバーね、セダンボディなんですけどリフトアップしてるんですよね、はい、なんか SUV っぽいもん。 SUV っぽい、そう、だってこんなね、タイヤがでかくてこんだけ開いて車高を上げてるんです、はい、ね、今時の、まあ、流行りのスタイルですね、うん、上げ系ですね。そうだよね、上げ系、上げ系、高いんじゃないの。あ、いいところに、本当ですよ。ですね、この車両自体は標準状態で、うん、モデリストなしです、はい、510万、うん、そこそこ、そこそこ、ね、そこそこです、うん、で、ちょっとね、クラウンは一番ベーシックなやつは435万くらいです。あ、そうっていうぐらいですね、うん、で、まあ、今までのクラウンと全然違うのはこのスタイリングもそうなんですけど、うん、あとはプラットフォームも今までね、はい、ずっと縦置きエンジンだったんですけど、うん、この方は横置きのエンジンで。あ、そう、なんで FF ベース見えますか。エンジン見せてよ。クラウンで FF ベース。そう、 FF ベース。マジですか。そうなんですよ、まあ、この間の RS もそうなんですけど、 FF ベースで
4組になってますね。リアはモーター、横置きエンジン、横置きエンジン、そうどういうことなんですか。エンジンの向きがこういう向きでつくそう横置きエンジンはエンジンの向きはこうやってそう、ね、でハイブリッド、はい、そうですね、ハイブリッドになってますね。はあ、で 2.5 リッター NA、 2.5 リッター NA です。まあクラウンもね、あの横置きの時代ですよ。クラウンで横置きエンジンだよ、うん、だからこれ難しいんですよね。だからなんですか、そのクラウンで横置きエンジンFF ベース、 FF ベース。だからクラウン買う人の何割がじゃあ縦置きにこだわってるかっていう話になってくるんですよ、うん、どうでもいいんだよな結局。そう、快適だったらいいっていう人がおそらく多いんですよ。ああ、うん、まあ俺らはやっぱりさ、その駆動方式をさ、うん、気にするけど、うん、クラウン乗る人ってあんまり駆動方式は気にしないね。でエンジンが縦だろうが横だろうが、あの降り心地重視動きはいいだろうみたいな、うん、快適に乗れればいい。そうそうそう、で四駆でしょ、ね、あ、じゃあ後ろがモーター。後ろモーターです。後ろ、あ、そういうことか。シャフトはついてないタイプです、ね、うん、そうだよね。トヨタはどんどんもう電動四駆になってますね、うん、はい、モデリスタさりげなくていいね。さりげないです ね、 ね、どうかわいい、さりげなく美しいね、ね、うん、私みたいとか言わないの。私みたいって思ってた、はいはいはい、はい、いただきました。はいはいはい、どうも AD さん喜んでます。さりげなく美しいんじゃなくて美しく美しいんでしょ。あのね、霧島のいいとこはケツなんだよ美しい。ちょっと待って、カメラさん、この土屋さんの表情、今の土屋さんの表情撮ってよ。もう霧島のいいとこはケツ、もう素晴らしい。いいとこはケツ、素晴らしい、ケツ、ね、もう霧島か富士か。はい、はい、どうも、はい、ご苦労様でした。ダイヤロがついて、でもまあ格好そんな変わんないよね。そうですね、まあ、この辺、ね、RS とこの辺のね、まあ、SUV っぽい、うん、ボディっぽいフェンダーのアーチがついて、うん、あとは新型クラウンはスライチ感にこだわってます。そうだ、ね、結構外に出てます。もちろん ね、 そうだよね、あのアフターのね、仕様にはかなわないですけど、うん、でもノーマルとしてはすごい頑張ってます。いや、頑張ってるよ。とっても頑張ってる。で、あとは、はい、タイヤがね、ちょっと細かい話でかい。タイヤが普通、タイヤってね、こう角がね、こうやって丸いじゃないですか、はい、これね、結構角が立ってるんですよ。そうなの？四角くなってるんですよ。それもあの辛い地感を演出するためなんですね、うん、でね、いろいろ問題があって、はい、これ言っていいのかな、あのね、走りはね、これね、うん、丸い方が楽で、うん、こういう角の立ったタイヤにすると結構ね、セッティング大変だそうです。あ、そう、だけどこの車はもう見た目優先重視だと、うん、このスタイルもね、いろいろね、大変なところあるんです。この間あれすとき話したけど、このフラットのところとかね、いろいろ大変なんですよ、空力的に。いや、かっこいいよ。空力的に大変なんですけど、とにかくこのデザインを実現したいと思って開発者頑張りました、うん、綺麗なスタイリングだよ、うん、そうですね、うん、綺麗なスタイリング、なかなかここでした。え、珍しくないですか。え、本当だ。これね、電動トランクリートね、実はね、うん、クラウンの歴史初ですよ。あ、そう。先代まではこれ、あのこういうのつけるよりも広さを重視した、うんうん、ゴルフバッグを何個詰めるかっていうのがあったんですけど、はい、新型はね、それよりもやっぱ電動の方がいいよねって。そりゃそうだよ、ね、あのね、電動するとやっぱり荷室が狭くなったりするんで、いろいろ。そんなこといいじゃん、そんなさ、大して狭くないって。広いよこれ、うん、思ったより広いよ。そう、狭いとは言っても実際には広いんですよ、はい、ほら、こっち置きもできるんですね。全然広いじゃん、ほら。おー、そうですよ。こっちにも超置けちゃう。全然広いじゃん、うん、で、見た目以上に、奥行きもある。どうも、あのトランクリートじゃね、センターも、はい、ここ見えますか。あ、はいはい、はい、あ、見えてます。ちょっとちっちゃいんですけど、スキー板を収めるぐらいのことはできますね。あ、なるほど、ね、あとはまあホームセンターでね、ちょっとなんか長いもの買っちゃった時とか、あ、一応大丈夫。RS すごいよ。RS の時に行ったんですけど、これあのアメリカ仕様はもっと開口部が広いんですよ、トランクスリー。あ、そう。で、なんで日本仕様はそうしてないかっていうと、うん、アメリカ仕様はね、オールシーズンタイヤなんで、ちょっとボディ剛性がちょっとレベルが落ちても大丈夫だからそうしたんだけど、うん、日本はもう走りのためにここがっつり広いわ。開口部狭くしたと。広い、うん、あ、下もいろいろ入る。ほら、おお、ね、あとは、うん、AC 電源、AC 100ボルトね、100ボルト、1500ワットですからね、はい、コーヒーメーカーも使えるし、あ、そっか、いろんなことができます、はいはいはい、なるほどね、はい、うん、トランク広い、広いですね、十分広さです。後ろ乗ってみよう、はい、クローザーがついてるんで、ハンドアにすると
ああ閉まるんだ。引き込んでくれる高級車です。なるほど、ああ、うん、いいですね。ハンドアの心配ない、うん、これ見てくださいよ。広いパブリック、はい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 、パブリックね、はいはいはい、私がすごい好きなタイプです。おお、なるほど。ほら、あ、ドリンクホルダーもね、あー、ほら、ほら、いいとこにあるでしょ。ああ、キャー、あったまるっていうこともできます。うん、できます、できます。あ、で、はい、足元広い。そう、これね、足元、あ、本当だ。あの、それがね、横置き FF ベースになったところのいいところですね。ああ、やっぱり FF ベースの方が足元広くできます。広い、フェンダーよりも断然広いです。ゴツめの靴履いても全然大丈夫だと思います。全然大丈夫、もうすっぽり入る、うん、足が。うわ、めっちゃいい。うん、快適。座り心地もソファーみたいで、はいはい、いや、でも広い、はい、ね、広いし、ね、うん、2列目広い。じゃあ 前どうぞ。はいはいはい、はい、おー、こちらも、あー、綺麗ですね。綺麗、綺麗だね。綺麗、シャンパンゴールドだ。綺麗綺麗、ドリンクホルダーいいじゃん、ほら、ね、無駄がない感じがします。そうね、そうね。で、ここに携帯、はい、縦で置けと、縦で携帯置けます。あ、置けますね、これも、うん、じゃ充電のこれ置いてできるタイプですか。そうそう、充電置いてできる、うんうん、スペース取らないし、うん、ね、しっかり押さえてくれる、うん、ポケットいいじゃん、ポケット、まあ、ね、たくさんあるんで、うん、ね、なかなかいいよ。細かく置けそう。このスイッチも使いやすい。あー、はいはい、ね、この上げ下げのタイプですね。そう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 、おメーター見やすい、綺麗、うん、ステアリングイン、うん、あれ、これ土屋さん、アクセルペダルってオルガンですか。オルガン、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 ここもなんか、なんか綺麗、うん、オルガン好き、うん、いいよ、綺麗綺麗、室内の作り込み、デザインが綺麗、綺麗ですよね、うん、いい、これ女性も好きなデザインですよ、うん、いや、いいよ。まあ、水平基調にしてね、すっきりさせて、ね、うん、見やすい、すごく見やすい、ね、今までクラウンって真ん中にこう柱がバンってあったんですけど、それをなくしましたね。確かにすっきりしてますよね、うん、そういうことか、いい、ね、いや、いいな、いや、見やすい。あ、落ち着く、この車、ね、本当に家にいるかのようです。まあ、モダンリビング感みたいなのあるかもしれない。確かに、いや、いいよ、はい、でシートね、見ても全くわからないと思うんですけど、はい、わからない作ってあるんですけど、何で、ね、運転席のね、シートの表皮がちょっと特別なんですよ。え、何が違うの？ね、座面の一部がですね、はい、除電シートって言って、除電、電気を通す素材で作られてるんですよ。除電、はい、ね、助手席と比べても全くわからないんですけど、運転席だけそういうシートがついてるんです。あ、運転席だけなんですね。そうで、なんでかっていうと、ですか、人間が持ってる静電気をそこからそれを通して放出するんですよ。放出すると何がいいかというと、はい、結論から言うとハンドリングが良くなるんです。嘘、それはちょっと、ね、からくりは難しい。あのね、からくりを言うと長いんですけど、それ服着ててもいいの？服着てても大丈夫。普通はシートって電気通さないです。人間の体に静電気が溜まっちゃうんですけど、何が良くないかというと、はい、車の車体の周りにですね、はい、静電気によって、はい、空気の流れが変わっちゃうんですよ。本当かね。本当、本当なんです。いや、ちょっとどう、まあ、まあいいですね。疑っていいです。疑っていいですけど、いいです。だから GR の86なんかで一時アルミテープって流行ったじゃないですか。流行った。まあ、あれと同じ効果があるんですよ。はい。で、あのボディの周りを流れる空気を整えることによって、静電気の状態って、まあ、日によって違うんですけど、うん、日によって空気の流れの変化が起きないようにしてるんですよ。それって極端に言うと、静電気が起きやすい服を着てても、なんかあんまり起きにくくなるっていうことですか？しっかりね、あの、起きにくくなる、そう。へー。っていうのがあって、でね、高いんですよ、素材。でもわざわざそれを入れてるんです。ほう。で、ハンドリングが、静電気によってハンドリングが変化して、あの、状態がいいとハンドリングがいいんですけど、静電気の状態が悪いとハンドリングが悪くなるって言うんですよ。で、その悪くなるのをなくすっていうんです。うさんくさい親父だな。正直ちょっと思っちゃいましたね、これ。うさんくさい親父だよ、うん、ちょっとね、半信半疑、ちょっと詐欺師っぽい、ね、ちょっとね、さん大丈夫ですかね、騙されてますさあ、行きますよ、次行きますよ次行きます。まあ、そういうのが入ってるっていう話でした。なるほどね。新型プリウスにも入ってます。トヨタでは実はカローラの限定車で、去年出たカローラの限定車に先行投入されたっていうか、最初に出てきたんですけど、今後トヨタ車に広がっていくと思います。はあ、それで他には、他にはですね、うんうん、まあそんなところですね。面白いそんなところ。じゃあ 2.5 リッター NA 乗ってみようかね。どうです、どうです。車選び .com ね、中古車検索サイトっていうの皆さんあんまりご存じないみたいですよね。車選び .com しかない限定車両とかね、あります。本当に本当に調べてみて、車を買うときはね、使ってみてくださいよ。本当、車選び .com で検索。愛車のお値段すぐわかる、車選び .com。
はい、ではクラウンクロスオーバー、はい、G アドバンスド、はい、2.5 リッターエンジンのハイブリッドですね。 NA ね。はい、 NA です。はい、でエンジンがですね 2.5 リッター NA 186馬力、はい、結構ありますね。そうだね。はい、でトルクが221ニュートン 22.5kg でプラスモーターですね。モーターがフロント120馬力、はい、リアが54馬力、はい、まあ、合計した数字になるわけじゃないんですけど、まあ、そのぐらい結構フロント120馬力のモーターも力あります。フロントモーターのトルクが202ニュートン力強いですね。2リッター自然吸気エンジンがありますね。でリアモーターのトルクも121ニュートン。クラウンが4駆か。そうですね、前車4駆 FF で、ねね、もう時代はどんどん変わってます。席居心地がいいですね。足元広いし、お尻をしっかり包んで体を支えてくれるから。そう、後ろ広い、ね、うん、ずっと座るものだから大事ですよね、うん、こういう本当に快適すぎて今快適だよね。出だしモーターなんで滑らかね、うん、うん、スイスイ。アクセルを踏むとエンジンがね、かかりますね。かかる。静かだね。本当に。すごい。静かなるクラウン。うん、静かなるクラウン。うん、あの、クラウンの使い方としてね、やっぱりあの、とにかく快適な方がいいっていう人もいっぱいいると思うんですけど。うん、クラウンだからそうでしょ。そう、クラウンの本筋はそうですよね。うん、そういう人にとっては、このパワートレインがマッチングがいいかなと思いますね。はい、まあパワーが欲しいんだったら RS でいいし、そうそうそう、選べるってことはいいですね。いいよね。これ背が高いのはね、あの、はい、ちょっとクラウンらしくないっていう人もいるんですけど、うん、乗り降りがしやすいんですよね。楽だよね。楽なんですよ。いや、見やすいよ。うんうん。あ、周りが。そう、見やすい。やっぱ背が高い車は見やすい、うん。乗り心地もいいですね。いいよ、乗り心地本当いい。なんか、さすがクラウン。揺れないし、スイスイだし、静かだし。時代に合わせて変わってきてるということですね。ただそのいろいろね、見せ方はクラウンとしての見せ方、見た目とかね、やっぱあの FF 横置きになったメカニズムとかそういうところは違うんですけど、うん、鉱石の快適性とかそういう筋はしっかりクラウンらしさを貫いてるなと思いますね。いや快適だよ、快適、うん、もう乗り心地なんかめっちゃいいしさ、すごいね。これノーマル、ノーマルエンジン十分だよ。ね、2.5 リッター NA。モーターのピックアップがいいからちゃんと加速しますね。そうそうそう。してますね。全然いいよ。まあ、トヨタはね、もう20年以上ハイブリッドやってきてるんで。そう。さすが。うまいよね。はい、スポーツ。はい、スポーツ。メーターが赤くなった。あ、変わりますね。グッときますね。変わる。うん、もうすごいグッと効きが。どうよ。よかった。よかった。やっぱスポーツモード好き。でもこの体にズシンってくるやっぱあのスポーツモードの走りがかっこいいなって思いましたし、グッとくるね。ね、うん、私にも分かりました。来てる、グッとくる。グレードによってはまだ発売してないグレードもあるんですよ、クラウンって。そうなの？そうなんです。生産がもう今ね間に合わないじゃないですか、うん、だから最初はやっぱある程度グレードを絞って販売してるんですよね。クラウンはね、あの日本のセダンの代名詞みたいな。まあ、そりゃそうだよね。ね、1955年に、うん、まあ、日本の技術だけで作られた初の国産乗用車です。歴史が深い。歴史は長い。長いですね。50年以上です。うん、60年以上だ。吉永小百合だよ。いつかはクラウン。知ってる？ここ。CM ですか？そう。いや、さすがにちょっと見たことないです、ね。いつかはクラウン。っていうさ、そういう CM やつ。いつかは乗りたい。そうそう。っていうのね。クラウンっていうのはこうね、会社でどんどん偉くなると買える車。そうそう。憧れの車だったんですね。だから始まって、うん、コロナになって、マーク2になって、はい、で、その後、クラウン、部長とかになるとか。そう、クラウン。いつかはクラウン。そう。いつかはクラウンっていうのは車の意味もあるし、いつかはね、サラリーマンとして、出世して。出世した暁には。そうそうそう。そういうことだ。いつかはクラウン時代ってまだね、輸入車が一般的じゃなかったんですよね。うん、今ほど。だから今クラウンの平均年齢もね、どんどん上がってきてる。ああ、そうなんですね。それをまあ若返りしたいっていう意味もあって。は、う、い、ん、ああ。思いっきりフルモデルチェンジ。ものすごい振り幅がすごいですね。確かに。こんなに変わるんだっていう。
だけどこの頃のトヨタってさ、みんなかっこいいよね、車が。かっこいいですね、うん、すごいですね。デザインがうまいね。うまいですね、うん、なんか今の時代に合ってますよね、うん、すごく上質な爽やかな車。いや、なかなかいいよ、うん、うん、本当に、ね、快適、いろんなとこ行きたくなりますね、うんうん、この車で。ちょっと優雅ね、うん、この広い、いいな。そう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 、この広さもいいね。ね、広さいいですよね。よろしいんじゃないの、クラウン 2.5 リッター、はい、とてもよろしいですね、ハイブリッド、うん、日常使うんならこれで全然いいよ。絶対そうです、ね、そう、うん、本当にうまくできてるよね。おお急にグッとくる感じが、いい感じだろ。いい、いいです。攻めるときは攻めるっていう感じ。そういうこと、そういうこと。で、今時のトヨタ車だからやっぱりこのステアフィールとかも良さそうですね。いいよね、ステアリングフィールも。車もそうだけどしっとりしてる、うん、いいねいいね右方向です。よろしいんじゃなくて、他にないならここに来い、車選び .com。 さて、白いクラウン、いつかはクラウン、いつかはクラウン、吉永小百合。はい、はい、ちょっと聖国吉永さゆりちょっと分かってるし、吉永さゆりさんは分かりますよ。お前だって生まれる前でしょ。吉永さゆり、その CM は知らないです。そうだよな、はい、はい、いつかクラウン、いつかはクラウン、これだけすげえこうなんつうの、生まれ変わりってすごくない？なんかすごいですよね、うん、こんなクラウンがね、こんな風になるなんてもうね、2年前は誰も考えてなかったと思います。クラウンの SUV だよ。ね、そうですね。でクラウンはね、まあ、この後セランが出ます。多分セランはね FR なんですよ。あ、そう、エンジン縦置きの、うん、であと SUV のボディのちっちゃめの SUV のクラウンスポーツっていうのと、はい、それからクラウン大きめボディのクラウンエステート、うん、4つのボディ でもこれと同じぐらいはあると思うんです。結構大きいボディの5メーター弱。そうですね、はい、そう、結構大きいやつが出ます。まあ、そんな中でね、このクロスオーバーはまあ元気な RS と、うん、燃費重視のノーマルがあって、うん、だからノーマルで今日乗ったんですけど、まあ、いやだって無段乗りはこれで十分十分。そうなんですよ ね、だからスポーツを求めない人はもうこれで、いや十分、全然十分、うん、快適だしね。快適だったもんね。いや乗り心地抜群でした、ね、本当に車かなっていうぐらい。車かな、宇宙船かな、なんかお部屋の中、そう、リビングみたいな空間で、うんうん、本当に居心地よくリラックスできました。でこちらの車はね、あの今日ねリバーサイドさんにお借りした車で、はい、まあ、展示車両とか販売車両ですね、うん、であの今日撮影場所も提供していただいて、今リバーサイドに来れば買える、今は多分動画公開してすぐなら買えるかもしれない。そうだよね、まあ、人気モデルなんでね、すぐ売り切れちゃう可能性もありますけど。思うよ、ね、はい、だって欲しくたってまだ手に入らない、ね、手に入らない人いっぱいいるんですから、うん、そうですね、今ならリバーサイドへ、うん、ね、はい、はい、ということで、はい、よかったらいいねを押してください。いいね、うん、いいね、登録もお願いします。登録、登録復唱するなお願いします。まあね、アニメ声優になりたかったんだもんね、聖国はね、そういうの声得意なんで、ね、アニメ声優、車選び .com、 なんか聞いたことあるよなイエーイ